その手があったか。知って得するハムの裏技いくよ。ハムが冷蔵庫の中でいつの間にか賞味期限切れてることない？このテープで冷蔵庫横にペタッと貼っちゃえば期限がすぐわかる。使いかけのハムをぐるっとテープで巻けば保存するのにも使えるよ。ハムを切るときはパッケージの上から切れば洗い物が減らせちゃうし、隙間が寂しいハムサンドは半分に切ったハムを四隅に置けば隅っこまで美味しく食べられちゃう。ラップを敷いたお皿にハムを重ねておく。卵を割ったら黄身に穴を開けて塩コショウする。ハムで蓋をしたらふわっとラップをして600ワット1分半3分くらい放置したらレンジでハムエッグが作れちゃうよ。ぜひ保存して試してみてね。